何ですか、その素敵な経歴は。これはやばいよね。あれ結構使えるんじゃないかな。リアルを感じてもらおうかなと。もうちょっとゆっくり話して。ここで気づけてよかったよね。はい。皆さん、こんにちは。ジローです。本日も僕のポッドキャストを聞きに来てくださりありがとうございます。本日もよろしくお願いします。はい、皆さんお元気でしたか？僕はね、めちゃくちゃ元気です。みんなも今日めちゃくちゃ元気？はい、ということで今日のポッドキャストはいつもと、違う感じでお届けしていきたいと思います。はい、なんとこの後スペシャルゲストが登場して2人で話していきたいと思います。僕いつも一人だからね。僕いつも動画で一人で寂しく喋ってるんだけど、なんと今日は一緒に話してくれる人がいるということでね、皆さんも楽しみにしていてください。はい。で、今日のテーマは真面目なテーマですよ。はい。今日のテーマは、というか今日のテーマを話す前にさ、いつもの僕のポッドキャストについて話すとすると、なんか僕のポッドキャストって多分結構日本語を学んでいる人とか日本語を勉強したいなって思っている人とかが、僕のポッドキャストを見てくれている場合が多いと思うんだけど、あんまり僕ってこうやったら日本語上達するよとかそういう話しないじゃん。どちらかというと、今日こういうことがあったんだよねとか僕はこういうことが好きなんだよねとか、そういうことを中心に話してるじゃん僕って。だけどね、今日は僕の視聴者の方々が喜ぶようなことについて話そうと思っております。今回のポッドキャストのテーマはですね、日本語会話練習のベストな方法ということで話していきたいと思います。日本語を学習する手段っていろいろありますよね。で、その中でも、どういう方法がいいのかなということについて話していきます。いろんな方法を紹介していきたいと思います。でさ、日本語を、何年も長く勉強してても、いざ話そうとするとさ、全然話せなかったりとか、自信を持って会話できなかったりすることって、あると思うんだよね。で、もし、本気で会話力を伸ばしたいなって思ったら、一番大事なのはね、実際に、日本人と、直接会話する機会を、コンスタントに作っていくことなんだよね。で、そのために、かなりおすすめなのが、iTalki ですよ。iTalki はネイティブの講師とマンツーマンで自分に合ったレッスンが受けられるオンラインの語学学習プラットフォーム。日本語はもちろん150以上の言語が学べて、しかも実際に使えるリアルな会話を通して練習できるのがポイント。自分のレベルとか目的、興味に合わせて先生を選べるし、自分の母語を話せる先生を選ぶこともできるから、安心して始められるんだよ。だから教科書ベースの会話練習みたいな昔ながらのやり方に頼るんじゃなくて、自分に合わせた形で学べるんだよね。実際にネイティブの人とリアルな会話を作っていく感じだから、自信もかなりつく。ちなみに実際のレッスンはこんな感じ。僕ニュースって聞いて思ったんですけど、単語が難しそうだなとか思ったんですけど、それはどうされてるんですか？もうそこは一緒に調べて、相手が理解に難しいっていう感じだったら、簡単な日本語で説明するようにしてます。先生たちもめっちゃ優しくて、初心者でも初日から気軽に話せるような雰囲気を作ってくれるから、全然話せないなって思ってる人でも大丈夫。しかもレッ
スンごとの支払いだから、スケジュールにも予算にも合わせやすいのが嬉しいポイントなんだよね。でもし日本語とか他の言語で実際に会話できるようになりたいなら、下の概要欄のリンクをクリックして今すぐ配当機を始めてみよう。プロモーションコードのジロー4を使うと、最初のレッスンで10ドル購入すると5ドル割引になります。この割引は先着50人限定だから、気になる人は今すぐ配当機を始めてみてね。今日は先ほど話した通り、実際に配当機の講師として働いているまなえさんと、日本語の会話力を伸ばすのにおすすめの方法やリソースについていろいろ話してみました。ぜひあなたに合う日本語会話練習のベストな方法を会話の中から見つけてみてね。それではどうぞ。はい、ということで、今回は愛登記の講師であるまなえさんにお越しいただきました。まなえさん、よろしくお願いしまよす。ろしくお願いします。はい、今回のテーマは、日本語会話練習の、ベストな方法とかリソースなんですけれども、まずは最初に、普段からね、生徒に日本語を教えてらっしゃるまなえさんにちょっと自己紹介をしていただきたいと思います。まなえさん、自己紹介ちょっと軽くよろしくお願いします。はい。はじめまして、まなえです。私は今、日本語講師を始めて1年と3ヶ月ぐらいになります。その前は、ホテルのスタッフやはい。子供に英語を教える先生をしていました。ほうほう。はい。で、子供に英語を教えているときに、ネイティブの先生がすごくかっこよくて、私もネイティブの立場になりたいと思って、日本語オンライン講師を始めました。ありがとうございます。なるほど。何ですか、はいその素敵な経歴は。ありがとうございま本す。当ですか。じゃあ今は日本語を教えてらっしゃるけど、昔は英語も日本人のお子様というか子供たちにそうです。は教い。えて、両立してやってたんですけど、はいはい。そうなんですね。私自身がもっはい。と、世界に行きたい。世はいはい。界中旅行したいっていう夢ができたので、うん。こちら一本になりました。あ、そうなんですね。じゃあ、どちらかもう日本語を学んでる人の気持ちも、英語の学んでる人の気持ちも、どちらも分かるということで、はい、そうです。本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。じゃあ、まず早速なんですけれど、先ほど、はい。まなえさん、これまで1年と3ヶ月、日うん。本語を教えてらっしゃるという話だったんですけれども、はい。この1年3ヶ月で、いろいろな生徒の方を見てきて、うん。いや、これが一番の日本語会話の練習の方法なんじゃないかみたいなのが、今のところ何かはい。ありましたら、聞きたいうん。なと思ったんですよ。ありますかね？そうですね。なんか、私は、はい。もうほんとにうんうん。会話をしまくるっていうことをやっていて、はいはい。でもそのうち、そのトピックとかは、うん。よくニュースを使ってますね。日本語のニュース記事。そうなんですね。はい。で、これ何がいいかっていうのが、はいはい。もうリーディング、リスニング、ライティング、スピーキング、全部、4技能、全部はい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 。できるので、はい。例えばニュース、まず私が読んだりとか、アナウンサーが読んでるものを聞いてはい。もらいます。あ、そっか、そのネット記事とかだあ、けじゃなくて、その動はい。画のちゃんとしたニュースを活用してらっしゃるんですね。そうですね、ネット記事にも、そのはい。音声が流れるので、なるほど。それがあるんですよ。はい。そうなんですね。ちょっと僕が知はい。らない世いえい界が。えいえ。でもね、動画を使はい。ったりもしてます。そうなんですね。はい。へやっぱえ。り、日本人のアナウンサーの、はい。この声を聞くと、うわ、早い。だいたい皆さんびっくりされます。そうですよね。やっぱり、うあれ日ん。本人の日本語を完全に喋れる人向けに作ってそう、るから、ね、そう。あと、
なんか僕ニュースって聞いて思ったんですけど、はい。これはニュースによるかなと思うんですけど、うん。ものによっては結構単語が難しそうだなとかあり思ったんます。ですけど、それははい。どうされてるんですか？もうそこは、はい。私も知らない言葉はもちろんあるので、ありますよね。はい。はい。一緒に、調べて、はい。あ、こうなんだ。もう私は、もう包み隠さず、わからはいはい。ないことはわからないので、ちょっと調べはいはい。るねって言っはいはい。て、はい。で、笑いながら進める感じはい。でやってて、はい。で、あ、あとは、そう、相手が理解に難しいっていう感じだったら、もう私は日本語で、簡単な日本語でうー説明すん。るようにしてまあ、す。いいですね。その日本語の言葉を日本語で説明するっていうことをやってらっしゃるんですね。そうです。あ、そうです。なるほど。いやもう今はい。話聞いて思ったのは、いうん。や僕もあるんですよ。例えばこれ、YouTube に動画を投稿してる時に、うん。たまにその扱うもので、この言葉わからないなみたいなのがパッて出うてきたりしーん。て、いや、はい。これ日本人でもわからないんだけどなみたいな。そう、そうなんで結構すよ。ありますよね。あります。読み方がわからないとか。そう。そうなんです。だからそれもね、日本人のリアルだと思ってもらって。そうですそうです。まず別に全部、はね、はいはいはい。そう、リアルを感じてもらおうかなとそうですよね。思ってます。うん。はい。じゃあ、基本的にじゃあ、今の話聞いてると、まなえうん。さんの授業は、まずその、授業で扱う、ニュースがあって、うんうん、で、そのそうです。ニュースをベースに、あ、これはどういうことなんだろうとか、そう。この言葉はどういうのなんだろうっていうので、それで会話が生まれるっていうことなんですね。その通りであ、す。そうそなるほど。あ、う。いいですよ。うん。確かに、話のネタがあるといいですよね。そうなんですよ。はい。あ、なので、そうですね。はい。これってどう思う？みたいな。いや、はいはいはい。ちょっと、これはやばいよねとか、はいはい。いや、すごいよねとか。はい。じゃあ、気になったのが、その、授業うん。で扱ってらっしゃる授業っていうのは、基本的に、日本のニュースっておっしゃってたんですけど、日本語のニュースっておっはい。しゃってたんですけど、日はい。本で起きた、出来事とか、うん。事件とかそういうのが、そのメインなんですかね。日本でも海外のニュースって結構多いじゃないですか。ああ、ありますはいはい。ね。はいはい。そうですね、もう日本の、はい。なんですか、流行とかニュースをはい。知りたいっていう方はいはい。が多いので、はい。あ、なので、でもそうですよね。まずはそうそうそう、はい。日本語を勉強するし、日本の今を知れるしうんうん。あ、っていうので、そう、日本のニュースって最適だなって思うと同時に、はい。あなたの国ではどうですかって比較するんですよ。うーん。そう。なので、相手のニュースも知れるし、はい。そう、相手のそのスピーキングはい。も、自然とね、たくさん、はいはい。そうですよね。うん、生まれるので。うん。ニュースは、まなえさんが選んでらっしゃるのか、その生徒の方が、ちょっとこれについて話したいんだけどみたいな。ああ、それはね、もう両方はい。です。あ、両もう生徒方なんですね。はいそう、はい。生徒の方に任せてて、はい。選びたいなら選んでもらっはい。て、はい。何でもいいよって言われたら、はい。まずはそのトピックをはい。ざーっと見せて、そう、ハッピーなニュースがいいですか？ちょっと悲しいニュースにするとか、アクシデントにすあ、るとか言って、はい。そうそう、じゃあハッピーなのにしようかなって言ってはい。決めたりいや、してます。あ、なるほうん。ど。その、何人か、今まで生徒さん担当されたと思うんですけど、はい。なんかどういうニュースが人気なんですかね？なんか僕ちょっと日本人としてうん。気になるんですけど、なんか、はい。もう、あらかじめ知ってくださってる方が多くて、あ、そう例えばなんですね。そうそうそう、さすが。例えば、高市総理が決まった時とか、ああ、政治の話がいいっていう方が多くて。なんか僕も雰囲気だけちょっと感じてました。海外からの注目度を。はい。そう、そうそう。っていうあれさんが、時は政治が多くて、はい。で、あとは何だろう、日本で大きな地震があったりした時は、そうですよね。そう、なんか地震の関係でとか、
うんうんうん。そうそう。そんな感じで選んでもらってますね。じゃあ割と、うん。その時によるというか、そう。割とさ、トレンディーな曲があるというそう。感じなんですね。そうなんです。僕も、なんかね、地震が起きた時に、地震のうん。真面目な動画を出したら、普段より再生数がいって、あなんかみんあ。な興味があるんだみたいな。そうですよ独特ですからね。ね、日本の地震っていうのは海外から見ても。はい。ありがとうございます。はい。じゃあちょっと今、まなえさんがね、普段レッスンで、うん。どうやって会話を練習しているのかっていうのを聞かせていただいたんですけれど、はい。この後僕が、僕の思う、日本語会話練習の、ベストな方法みたいなことをうん。言おうと思ったんですけど、はい。まなえさんと同じですね。もう話しうん。まくるというか、うん。人と話しまくる。で、ニュース、その切り口が人によって違うかなっていうだけで、多分、うまなえさんのん。クラスでは、ニュースをベースにして話すっていうそうです。感じで、僕はい。みたいな人は、なんかその、なんて言うんでしょう。その時に話したいことを話すみたいな うん。そんな感そう。じなんで、基本的に人と対面で話すっていうのは、すごい効果があることかなと思うんですけれども、うん。海外に住んでる。日本に住んでないとかだと、うん。まあ、日本人と対面で話すのはかなり難易度が高いというか、iTalki とか使えば、うん。オンラインで話せますけど、それだけ、じゃあちょっともっと練習したいみたいな人もいると思うんですよね。で、はい。いろいろ会話練習に使えることってあると思うんですけれど、うん。え例えば、日本のアニメを見まくるとかっていうのは、結うん。構多いじゃないですか。そうですね。うん。多いですよね。うん。えなんで日本語話せるのって聞いたときに、いや、ただアニメを聞いただけだよとか うん。あるじゃないですか。やっぱり、はい。マナエさんの生徒でも、いや、アニメでかなり日本語が上達しましたみたいな人って多いうん。ですか？そうでもないですかね？そう。いや、いますよ。いまいますよすよ。ね。そうそうそう。アニメはい、とか漫画とか、はい、そう。でも、私何でもいいと思ってて、はい。もう映画、ドラマ、漫画、YouTube、ポッドキャスト、もう自分が好きなものなら何でもいいと思ってます。確かに好きなことうん。でやるのが一番ですよね。そうそうそう。だから、そうです。きっとはいはい。好きだからアニはい。メを見続けられて、はい。日本語もはい。自然とはい。たくさん聞くようになって、喋れるようになったんじゃないかなと私は思ってます。いや、でも、ほんとにそうですよね。いや、僕も、うん。海外でオンラインで繋がった人とかが日本語でうん。話してきて、日本に来たことないとか言ってて、そなんで？とう。か言ったら、アニメで学びましたみたいな。ほんと？ってなうん。ること多いんですけど、はい。ただアニメはね、僕自身があまりアニメを知らないというああ、はいはいはい。これありますよね、その日本語教えてると。そう。います？私もです。はいはい。あ、安心しました。そそう。う、結私は構はいはい。ね、すいません。私は、はい。その好きなアニメは見ますけど、はい。何でも見るっていうわけじゃないので、はい。やっぱり生徒さんが知ってるアニメうんうん。も知らないなんてことはもうよくあります。ありますよね。はい。いや、僕はどちらかというと、今はうん。もうアニメを全く見なくなってしまったというか、うんうんうんその、うん。それこそ子供の時にこういうのを見てドラえもんを見てましたとか、ああ、そうですサザエね。さんを見てましたみたいなうん。レベルなんですけど、多分ドラえもんもサザエさんも海外で言ったら、他のアニメの方がかなり人気なんじゃないかという。確かにそうですよね。そうなんです。いや、だかうん。ら、こういう時に、アニメもっと見とけばよかったなとか、今見ようかなって思うんですけど、それこそ、うんうんうん。好きなことじゃないですけど、僕にとってアニメが一番優先高いところに来ないのうん。で、まだはいはいはい。全然見れてないというのがあるんですよね。うん。
でもね、私、はい。全然いいと思ってて、はい。もう知らないことは、もう生うん。徒さんに教えてもらえばいいと思ってるので、あ、なるほど。なるほどそう、です。はい。もう、日本語で、ちょっとどんはい。なアニメ教えてって言って、はいはい。一緒にちょっとネットで調べて、はいはい。あ、あそうそう、このキャラクターってどんなキャラクターとか、これあ、がはいはい。敵とかっていうはいはい。風に、はいはい。ああ、そうそうそう。生徒の方から教えてもらってるんですね、そのアニメについて。そうなんです。あ、なるほど。あ、いいですね、それ。いや、ちょっと皆さんちょっと僕にも教えてくださいね、おすすそうそうそめのアニメ。う。うんうん。で、アニメをたくさん見てる人、日本語かなり上達するっていう話したんですけど、うん。そういう人たちって、とある、悩みも生まれるのかなと思っていて、アニメで使われている日本うん。語って、いや、本当に日本人が使っている表現なのって思う人もいると思うんですよ。うん、そうですね。で、例えば、僕が昔出会った、方と日本人じゃなくて海外の方とか、結構アニメ話して日本語少し話せるんですけど、ちょっと話してて、あ、うん。この人の日本語、アニメっぽいなとかあ思っあ。たりするんですよ。なんか、自分のことをなんだっけな、自分とか僕うとか一人ん。称言うじゃないですか。はい。なんか、俺様とかなんかね、そういう感じの、でも俺さそう、使ってて、ういやでもん。それ日本人として見れば、日本人の立場からすると、なんかうん。アニメの日本語、アニメで学んでるんだなみたいに思うし、なんなら、うん。聞いてて、ちょっと日本語が可愛いなとかうん。思ったりするんですよ。だからもしはい。かして、そういう感じに思うんですけども、アニメを見るだけでも、うん。やっぱりその日本人が話す日本人の日本語は学べないのかなとかうーん。思ったりするんですよね。それはでも本当にそうだと思ってて、はい。でもそれを、私がレッスンではい。生徒さんから聞いたときは、はい。あ、もう良かったねって、ここで気づけて良かったよねっていう風あ、に、そういうことあるんですね。ありますあります。やっぱあるんですね。そう、はいはい。多分その方は漫画と本、はい。日本のはい。本が大好きで、はい。喋り方が、僕はなんとかなんだ、ある人はこう言ったんあだっていう風あ、に、はいはいはい。そうそう、切ってしまう方がいたので、なるほど。はい、そこはえ、ね、直せて良かったねとなりましたね。でもそれ、日本語独特かもしれないですね。うーん。話し言葉と書きうん、言葉が違うというか、あと、そう。敬語とタメ口もあるじゃないですか。うーん。なるほど。だから、僕の場合はその人、アニメっぽい日本語だなって思って、そういうことだけ起きるのかなって思ったんですけど、うん。本だけで学んでても、話し言葉と違う日本語になってしまう。そう、ありああ、と思いますね。なるほど。うーん、だから、うんうん、どうぞ。うん。あ、いいですか？そのはい。漫画も、そのキャラクターの心の中はい。のセリフもあったりするじゃないですか。ありますね。あそこは、ね、はい。やっぱり自然な会話ではないので、はい。そこを話されてしまうと、ちはい。ょっとやっぱり違うなとか、はい。イントネーションもまた違うよねって直すはいはい。時はありますね。あ、そうですよね。確かに漫画いろんな場面ありますもんね。そう。で、キャラクターによっては、すごい語尾が聞いたこともないような語尾を使うようなキャラク確かに。ターいますよね。いま誰すね。とは言わないですけど、うーん。いるので、だから、はい。そうですね、だからアニメとか漫画とかで学ぶ場合は、それ自体はかなり、使える日本語の勉強のコンテンツだとは思うんですけど、たはい。まに日本人にちょっとチェックした方がいいというか、この日そうです本語どうっね。ていう感じですよね。うん、だから時々私はその方がいいかなと思います。なるほど。といううん。ことで、アニメと漫画使えるけど、
まあ、たまに日本人の方に、まあ、正しい日本が何なのかというのを確認してみるのもいいのじゃないかということで。はい。で、まあ、アニメと漫画の他にも、まあ、さっきお話しされてた、まあ、映画とか、まあ、ドラマとか、まあ、あとは今は無料で見れる映像コンテンツとして、まあ、まあ、YouTube もあるじゃないですか。まあ、そっちはまあどっちかっていうと、でもドラマとか映画はちょっと言い回し違いますね、普段と。そうですね。でも、どうかな。やっぱりでも、ドラマとか映画って会話が生まれてるので、はい。あうーん、いいインプットにはとてもいいと思ってます。あ、そうですよね。で、まあ、あと、まあ、映画とかドラマ以外、まあ、YouTube とかも、まあ、このチャンネルはね、割と日本人というか、日本語を学習されている方向けなんですけど、まあ、普通のその日本人が普段見てるような、まあ、YouTuber とか、まあ、あとは面白いゲーム実況とかも、うん。なんか最近は、まあ、上級者向けになっちゃうのかな。でも、なんか字幕の精度とか年々上がってきてて、はい。上級者だったらこれかなり使えるな、みたいなうーん。思ってるんですよね。まあ、YouTube とかはあまり見てる方いらっしゃらないですか？生徒さんの方で。日本の。いや、いますよ。YouTube 見てます。見てるんですか？皆さん。はい。やっぱそうなんですか。でも、やっぱり日本語を勉強するために、はい。リアルな日本語を知りたいっていうことで、はいはいはい。はい。でも、そうですね、やっぱり、日本語学習者向けの発信はい。を見る方が多いですね。でも、そうですよね。まあ、説明とかが分かりやすかったりしますしね。そうです。え、ちょっと日本人しか見てないだろうなみたいな YouTube を見てる方とかいるんですかね？ちょっと待ってくださいね。YouTube。いないかな。意外と、そうですね。はい。意外私がと。知ってる限りはいないでそうですよね。いや、すね。僕もあまり聞いたことがないんですよね。うんうんしかも多分、笑いのツボとかも多分、日本人向けに完全になっちゃってるから、うん。見てってももしかしたら面白くないのかもとか、ちょっと言い回しが難しすぎてっていうのもあるんで、はい。だから日本人の笑いのツボを若干理解してきた上級者の方とかはほんとに。で、まあ、字幕は本当に進化してきてるんで、自動で、表うん。示される字幕が進化してきてるんで、それを見ながら、たまに間違ってますけど、それは結構使えるんじゃないかなって僕は今思っうん。てるところですね。はい、ほんとにそう思います。そうですよね。うーん。じゃあ、まあ、今は、まあ、コンテンツでしたよね。まあ、自分がこうやって話しかけるっていうよりも、うん。浴びると言いますか。はいはいはい。見っぱそうですね。なしのものについてうん。話してきたんですけど、はい。最近のちょっとトレンディーな、ことについて話したいんですけど、まあ、はい。ここ2、3年で割と AI がうーん。かなり普及してきたのではないかなと思っていて、はい。で、なんか、その文字ベースのものだけじゃなくて、うん。なんか話してくれる AI もあるじゃないですか。そうですね。はい。確かに。あれ結構使えるんじゃないかなって思ってるんですけうーど、生徒はい。さんでいらっしゃったりしますか？なんか AI ツールを使ってたりとか。はい。今のところいないですあ、ね。ほんとですか？はい。でも多分、その旅行とか、はい。日本での旅行とかでちょっとサポート的に うー AI ん。に聞くことはあるとは思うんですけど、はい。日常的な学習で AI と会話してる生徒ははい。今のところいないです。ですよね。いや、僕あんまはい。り、まあ、ちょっと失礼ですけど、聞いたことなうん。いんすよね。うーん。僕日本人なんで、
はい。まあ、英語とか、あとは韓うん、国語とか、うん。ちょっと話したいな、みたいな時に、あの、まあ、AI と会話しようかなって思うんですけど、聞こえなかった時とか、もうちょっとゆっくり話してとか言うんですよ、僕。もああ。う、全くスピードが変わらなかったりとか。まあ、ちょっと多分ね。ね、これは改善の余地があると思うんですけど、うーん。でも何よりも一番大きいのは、うん。なんか感情移入できないというか、そうですね。なんかうん。話してて悲しいというか、わかります。わかりますよね。うーん。そう、なんか私も英語はい。学習者として、はい。いくつか AI の、英語学習をやっはい。たことはありますけあ、ど、そうなんですね。はい。やっぱり音声だけなので、はい。なんか私の表情とかはい。感情とかは抜はい。き、なしのああ、そっか。会話なので、向こうも見えてないってことですもんね、表情を。そうですね。おなえさん。ああ、はいはいはい。はい。なので、AI だけだと、なんか、その気持ちの汲み取りとか、うん。そういったところが人間味がなくて、はい。あんまりリアルではないかなと思ってます。そうですよね。いや、なんかこうん。れ、いや、あと2、3年したら、ちょっと感情移入できるようになるんじゃないかなとか思いつうつ、2、3ん。年が経ってしまったような、確かにそうですね。そんな感じで、なうん。んか割と可愛いアバターとかになってても、いや、なんか、最初の3ことぐらいは話せるんですけど、その後にちょっと飽きてしまうんですよね。そうですね。だから、なんか、うんうん。本当にリアルじゃないですよね。こう、相手のターンが必ず決まってて、あ、確かにそうですね。そうそうそう。これ、なんか言いたいところでポンポンうん。言い合う会話じゃなくて、うんうん待って、待ってうん。うん。っていう感じがもうリアルじゃないので、はいはい。あとこなんか、の、うん、あうんの呼吸というか、この目を見ながらそう、この人うん、次何話したいんだな、みたいなのがないので、そうなんですよ。まあ、あとはなんか、思ったのは、結構流行している言葉って変わるじゃないですか、日本で。ああ、変わります。それこそ、まあ僕のチャンネルでも紹介したんですけど、うん、まあ流行語大賞とかが日本ではあるんですよ。まあ、今年1年この新語が出てきて流行りましたみたいなのが日本ではあるんですけど、そんな感じで、新しい言葉が作られては流行って廃れみたいなのが多いじゃないですか。多分日本以外の国でもそうなんですけど、うん、そういう最新情報にも対応できてないなっていうのが思いますね。ちょっとその言い方古いんじゃないかなとか確かにそうですね。ですよね。はい。だからまあまあ AI に関しては、まあこれからのテクノロジーに期待、うん、まだまだ伸びしろありというような そうですね。感じですね。はい。それではじゃあ、うん、まあ人と話した方がいいんじゃないのかという、まあ流れにうん、今会話がなっていますのではい。これね、結構効果あるし、手軽で便利だなと思ってるのが、ゲームのボイスチャット。これ。はあ。これね、さっき、僕、マナイさんにちょっと話したんですけど、そのオンラインで知り合った人と日本語で話すみたいな時に、うん、ボイスチャットだったりするんですよ。うん、で、まあ、ボイスチャットだと、まあ、例えば、まあ、今はこういうなんか 3D 空間の中で一緒に作業するみたいなうん、ゲームとかが多いんで、例えばそこに、じゃあピストル持ってきてとかうん、結構割とリアルなまあ動作も含めてできるかなと思っていて、はい。それもね、かなり、効果的なんじゃないかなって思ってるんですよね。で、それやうん、ってる人結構多いと思うんですよ。うん、うん、で、例えば、まあ、日本語を教えてらっしゃるという日本語を学んでいる生徒でそういう方いるか気になったのと、
はい。あとは多分、英語を学んでいる子供たちも、今は僕が子供だった時代と違って、うん。そういうので学んでるんじゃないのかなって思うんですけど、ちょっとそこの現在のその事情と言いますか、知ってらっしゃったら はい。そうですね、いますよ。あ、今、やっぱいるんですね。います。そはいはい。う。日本人の友達がいるんだって言ってる生徒さんがいはいはいはいて、はいはい。どうやって友達作ったのって言ったはいはいら、はい。やっぱりゲーム一緒にやってる友達っていう風にはい。言ってて、はい。で、それこそさっきおっしゃってた、何ですか、村を作るみたいな。ああ、はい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 。そう、あれ持ってきてとか、で、こえ、こを作っそうですよね。てとか。はい。はい。で、そこが、例えば、物の名前、道具の名前とかはい。で、日本語の勉強もできますし、はいそれをはいはい。口に出して相手と会話をするっていうところで、すごく勉強になってるって言ってました。ああ、やっぱそうですよね。まあ、でもすごいですね。ゲームを通じて友そう。達を作るなんて。で、どうですか？いや、さすがに英語を学んでいる日本人の子供たちは、まだそんなのはそう、いなかったですね。ですよね。いなかった。うん。ちょっとなんか、年齢が上がってきて、ちょっとね、お子様方も、小さすうん。ぎると、ちょっとゲーム中毒になってしまうから。そうですね。やっぱりはい、何ですか、英語を習わせてるはい、保護者様は、はい。多分家でゲームの時間もきっちり管理されてるあ、方が多かったので、確かにうはいはいはい。ん、あまりオンラインも許していらっしゃる方は少ないイメージでした。ああ、なんとなく想像がつきますね、そこは。はそうですね。うん。まあ、じゃあ、日本語を学んでる人も、まあ、ある程度の年齢になって、うん。まあ、親御さんがそのゲームの時間にちょっとね、緩くなってきたら、そのゲームも活用できるんじゃないかと そうですね。いう感じですね。まあ、なんか、さっはい。き話したみたいに、一緒に何か作業をするとか、うん。まあ、3D 空間とか、まあ、そういうところが結構いいかもしれないですね。そう思いました。こんなに私は全くしたことがないのはい、で、はい。なんかいいツールだなとは思ってました。そうですよね。うん。いや、もう、かなりいろいろなツールがあるということで、まあ、次にですね、まあ、もっとリアルな、うんうん。まあ、方法なんですけど、これ、僕、本当にお勧めしたいなと思ってるやつなんですけど、まあ、日本に住んでるとしたらとか、まあ、これから日本に住む人とか、まあ、海外に住んでても作ることができる環境かなとは思うんですけど、日本人がいるシェアハウスに住む。これ僕ね、うーん。かなり効果的だと思うんですよ。はい。まあ多分、英語を学んでる人だったら、英語を学んでる日本人だったら海外に行って、英語話者が住んでいるところに住むとか。うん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 。はい。ちなみに、マナエさんは、はい。なんか、海外に出たいみたいな話さっきされてましたけど、まあ、海外で、まあそうやって、まあ実際に英語を話している人と、まあそういう機会を作れる、そういう環境とかで作ってたりするんですかね？はい。私はもうこれからなんですけど、はい。1ヶ月後に、はい。オーストラリアに1年ワ本ーキングホ当ですか？リデー行こうと思ってて、はい。で、そこで、ホストファミリーの家に住んで、これ一番いいですね。そうですね。はいはいはい。うん。あ、なるほど。でもそこうん。で、まあそれはもちろん、その環境を選んだのは、英語が上達できるじゃないからっていう感じで。はい、その通りです。それもあ、一つありますし、はい。やっぱり生徒さんの海外の文化を私が知るべきだなと思ったので、ああ、なるほど。あ、確かにはい。ね。そうですよね。なんか、そう、生徒さんに教えてもらうこともすごく楽しいんですけど、はい。なんか毎回そうだと、はい。
私何も知らないっていう風になるので。いや、でも、僕それ本当に大事だと思っていて、うん。いや、僕はね、同じ環境で、海外の方と住んだっていうのは今まで2回あるんですよ。うん。で、1回目は、ヨーロッパに、あの、留学してた時で、国は非公開なんですけども、その時はなんか寮で、一緒に、住んでいた人とかがいて、で、僕もね、最初は、これで英語が上達するなみたいな感じで、すごいワクワクしてたんですけど、どちらかというと、「え、こんな料理作るの？」みたいな。ああ、めっちゃわかります。とか、「え、あ、あまりここは片付けなくてもいいんだ」とか、なんかうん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 。汚いままでもいいんだ。なんか日本人は多分、綺麗好きな人とかも多いと思うんで、はい。そういうところも結構学べたんですよね。うん。で、2回目は、日本で、海外の方がいるシェアハウスに住んでたんですけど、これね、僕日本に来たら、ちょっとシェアハウスおすすめです。うーん。理由は、住んでいる人たちが、住んでいる日本人が、そういうところに住んでるっていうことは、海外の文化に興味があるとか、言語交換したい人たちの集まりなので、その人たちと下手すれば夜中までとか、もうずっと一日中一緒にいれる環境なんで、これね、結構日本語の上達早いと思ってるんですよ。うーん、確かで、に。で、結構僕思うんですけど、日本人って割と、ちょっと海外の方と話すの恥ずかしいなとか思ってる人多いですよね。多いと思います。ですよね。なんか、はい。ちょっと変な言い方がありますけど、英語を話すのにアレルギーがあるというか、うん。多いですよね。はい。なんか、思いますよ。その、間違いを恐れて、うん。英語を話せない日本人が多いと思います。ですよね。いや、僕そはい。れほんとに思うんですよ。日本人、ね、割とちゃんと大学とかまで、行って学ぶ人多いので、うん。僕も、日本人って意外と英語読めるし、書けるんだよなとか思いつつ、喋らないですよね。そうなんですよ。そうなんですよ。で、だからね、その日本でこれから住むって言って、日本で新しい、友達を、作るみたいな、そういう場面になったとしてもですね、あの、意外とね、そういう日本人の知り合いを作るのは難しかった。日本人意外とシャイだなって思うことあるかなって思うんですけど、ありますよね。ありますあります。ありますよね。でも、その中にも、ある一定の割合で、海外の人と話したいみたいな種類の人間いるんですよ。僕とかみたいに、多分、まなえさんも多分そういううんうんうん。種類の人間なんですけど、そういう日本人はね、結構、そういうシェアハウスとかに集まってきがちなんで、日本にこれから住む人はおすすめです。あと、多分、外国人の方は、今改善されてきてんのかな。結構、その、家賃じゃない、賃貸を借りる時の審査とかが難しかったありとかあ、はいはい。するというのを聞いてるんですけど、そういうインターナショナルな、グローバルな、シェアハウスとかだと、それも割と入居しやすいので、うちょっと、ん。日本に来れる方限定ですけどね、これは。そうですね、確かに。海外でね、日本人が多めのシェアハウスとかあるんですかね。うーん。ちょっとね、僕はちょっと知識不足でわからないので。私も聞いたことがないですね。日本人ですよね。多めっていうのは。う聞いたん。ことないですよね。うーん。ちょっと短めにちょっと若干話それるんですけど、その、チャイナタウンとか、あ、コリアンタウンとかって、あるけど、ジャパンタウンってあんまないですよね。これ 確かにないですね。思うんですよね。なんか、はい。留学してた時も、割と中国の方とか韓国の方って、みんな国籍で集まって仲良くなったりするんですけど、日本人って割と日本人同士で関係を持たないというか そうですね、確かに。
そう、はい、ちょっと話それましたけど、だからあんまりジャパンタウンとかもないからないんじゃないかなとか思ってます。確かにそうですね。そうですよね。うーん。はい。ちょっとね、僕が結構ね、かなり出したんじゃないかなって思います。日本語会話の練習する方法。どうですかね？なんか、他に思いつくもんあります？かなり出しましたけど、うんうんうん。まなえさんかそうですらとか。ね。そうですね。でもやっぱり、はい。その、自分の好きなことで、間違いないですね。必ず日本語を学習できるものは絶対ありますので、はい。例えば、確かに。はい。そうそう、私だったらもうほんとに好きなことがあまりないので、ほう。どうしようってたどり着いた先に、よく寝る時に ASMR 聞いてるなと思って、ああ。はい、それをもう、外国の方の ASMR を必ず聞くようにしてて、ああ、はいはい。はいはいはい。そう、そこで新しい言葉を知ったりするので、意外と、なんですかね、色々溢れてると思います。うーん。そうですよね。うん。僕も今日もこんだけ話してたくさんいろんな方法が浮かんできたので、何かしうん。ら多分、これだったら続けられるとかそう、いうものがありそうですよね。そうなんですよ。もうなんでもいいんで、はい。続けないと意味がないと思ってるので、そうですそう、よね。もう嫌々アニメを見るとか、嫌々映画を見るということはしなくていいので、そうですね。そう、自分の好きなユーチューバーの動画を見るとか、うん。全然そんなことでいいので、はい。続けていって欲しいなと思います。はい。ありがとうございます。うん。そうですね。今日会話で、いろいろ方法について話してきたんですけど、多分、他にもね、いや、こういうのおすすめだよみたいな人いると思うので、そういう人はぜひコメント欄にうん。書いてください。はい。はい。それでは、これで最後になりますけれども、最後に、今日会話してくださった、僕と一緒に話してくださった、まなえさんから、日本語を学んでいる方に向けてのメッセージをお願いします。はい。先ほどもお伝えしたんですが、ニュースを使った日本語のレッスンをメインにしています。でも、その他の生徒さんは、哲学の話とか、心理え学の話とか、えはい、結構レベルの高いお話をすることもあるんですけど、皆さん初めは、やっぱり日本語苦手な方が多かったです。うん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 。でも、そう、伝えることを諦めずに、失敗を恐れずに、そう伝えてくださったので、皆さん日本語が上うー達していっん。たと思ってます。なので、深い話とか、日本語のお話、楽しみたいっていう方は、ぜひ私のレッスンで待ってますので、待ってます。ごめんなさい。ありがとうございます。ぜひ皆さん、まなえさんのレッスン受けてみてください。というこはい。とで、本日はこれで終わりにしたいと思います。まなえさん、長い時間ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ皆さんもバイバーイ。はい。